押すと、炭酸が入るんです。5回ぐらいやると入ります。この炭酸はボンベがあって、そこから炭酸ガスが入ります。で、出来上がったらばそのままウイスキーのソーダ割りとか作れるんですが、今度コーラとジンジャーエールの原液があります。それでカクテルのように作ると、もうそれでコーラとジンジャーエールが出来上がり、もうこの大きなボトルとはお皿は要するにペットボトルが出ないということは、海洋汚染、それからとても地球環境に優しいことになります。